はい、梅です。こんにちは。どうも、今ディズニーシーに来てます。今日はですね、こちらのユカタンベースキャンプグリル、こちらのレストランで、またちょっと食レポをしたいと思います。行ってきます。はい、今日はですね、ユカタンはシェフのおすすめセット、前確か動画でやったので、今日は通常のですね、スタンダードメニューにしました。まあ俺の動画では珍しいですよね。でユカタンはね、ポークとチキンとサーモンだったんだけど、あえてサーモンにしました。それでこのメキシカンライスが初めからついてくるんですけども、俺ちょっとこのチリパウダーのこのメキシカンライスよりも白いご飯で食べたいので、ちょっとレジで交渉したところ、これをね、白いご飯に変えることはできないとのことで、なので入ってください、白いご飯を別途注文しました。まあせっかく両方あるので、両方なんとか食べきりたいと思います。ドリンクは珍しくね、アップルティーソーダにしました。でなんでこれにしたかというとですね、見てください。はい、自前のお茶を持ち込んでこの氷もらいましたので、まあこれでご飯はまあ喉を潤して、これはこれでちょっと食後に飲んでみたいと思います。はい、今日はこちらの、スパイシーサーモンかな、はい、こちらになります。はい、あと今日はまた相席でですね、ちょっといろいろと俺の動画サポートしてくれる方いますんで、じゃあお名前だけどうぞ。チーです、よろしくお願いします。はい、じゃあ手だけ。はい、じゃあチーさんよろしくお願いします。はい、じゃあ行きます。はい、じゃあいただきます。いただきます。じゃあ行きましょうか。ね、まずはお茶です。今日本当暑くて、最高気温ね、多分この夏最高気温だと思います。めちゃくちゃ暑い今日は。しかも今日実は土曜なんですよ。今日ね、なんでこんなことになったかというと、とにかくパークが混んでて、今日もうちょっとね、他のメニューに本当はしようと思ったんですけど、あまりにもどこも混んでて、で一番空いてそうな、おそらく浴衣なら空いてるだろうと思って、で浴衣に来ました。でね、席はガラガラなんだよ。ちょっとみんなにこの景色を見せてあげたい。本当にね、レジだけ爆発してて、おそらくあれはレジが追いついてない、レジが足んないんだよ。でもフードを供給するスピードが足りないのかな。キャパシティはこんなにあるのに、実際にあんなに列並んでるってことでね、結構列並びました。どうかな、2、30分並んだか ね。なので2、30分並んだので、惜しいね。こんだけ空席があるのに、もうちょっと回転良かったらね、みんな座れるのになと思いました。はい、まあそれはさておき、はい、ライスを注文してしまったわけですが、絶対に残さないと今日は決めてるので、メキシカンライスと白いライス両方とも完食します。いただきます。まずはメキシカンライスからいきます。はい、これはチリパウダーがかかってて、この間食べたやつと同じ味ですね。チリパウダーがかかったこのメキシカンライスは、人によって評価分かれるところだな。これはこれが白いご飯できたらな。はい、じゃあサーモンいきます。ユカタン初サーモンですよ。はい、このプリマハムスポンサーなのに肉を頼まない、いいのか俺はみたいな、ごめんねプリマハム。じゃあサーモンいただきます。おお、あ、サーモンいいね。あのね、どうしてもプリマハムだから肉とかソーセージとか注文しがちだけど、美味しい。この白いソースはね、なんか不思議な味がして、ちょっといい、ホワイトソースですね。おそらくランドのプラザパビリオンレストランでアナ雪の時にやったあのホワイトソース、ハンバーグにかけたとホワイトソースにちょっと似てる感じがする。ホワイトクリームソースです、おそらく。ご飯が進むね。で赤いのは、赤いのは多分サルサソースですね。スパイシーかな、スパイソースはね、スパイシーではないけど、このサーモンがスパイシーだね。でも全然辛くない。ユカタンは結構辛いものが多いんだけど、このサーモンそんな辛くないね。このセットサーモン以外は特筆すべきものがあんまりない。あと野菜なんだけど、やばい、これは早くも積んだ。そっちのさ、
チキンとポークさ、俺前食べてたんだけど、辛くて美味しいでしょ。美味しいです。辛いんだよ。夏には結構いい。うん、うん、はい、おすすめよ。俺もそれでも良かったなと思ったけど、ちょっとね、同じのなんだろうね、うん、サーモンうまい。サーモン大きいね。でもこれは、ね、食べてる途中に結論出してしまうけど、これで俺1450円なのね。で、シェフのおすすめが1580円で、差額いくらだ ?130 円か。130円出すんだったら、絶対俺ね、シェフのおすすめの方がいいと思う。間違いない。シェフのおすすめは、ポークとチキン両方食べれる。うん、そこがいい。で、かつ、白いご飯なんで、もう言うことないね。シェフのおすすめの方が絶対いい。って、もう早くも食べてる途中で結論が出てしまった。量は、メキシカンライスと、普通の白いご飯と、ご飯ダブルにしてしまったので、多分これ相当多いね。ライスが普通の人の中に今日は2倍あるので、値段に対してのね、正確性の高いレビューができないね。でも白いご飯で食べたいので、どうしてもちょっと、白いご飯追加って言ってしまいました。これね、白いご飯と、メキシカンライスと、選べればいいね。ユカタンはそこが弱点かな。2種類あるんだったら、ね、選べればいいよね。もったいない。付け合わせの野菜行ってみます。これなんだろう、インゲン？インゲンと、トウモロコシと、ベーコンと、玉ねぎと、じゃがいも。おそらくバターあえだと思うな。ちょっと行ってみます。はい、行きます。微妙だ。なんかね、給食な味がする。ちょっと給食っぽいね。いや、分かる人は分かってくれると思う。給食な味。確か前にスペシャルセットを食べた時は、付け合わせがブロッコリーと玉ねぎ、キャベツとかで、かなりスパイシーなもんね、ボイルで、ね、ボイルのブロッコリーとなんかキャベツかネギのスパイシーな付け合わせだったんだけど、スペシャルセットの付け合わせの方が美味しいね。全てにおいて上回ってる、セットの方が。まあでもサーモン美味しいの OK です。あとスペシャルセットはさ、そう、トウモロコシだよ。トウモロコシもついてて、でドラゴンフルーツのムースもついて、え、それで130円アップでしょ。絶対そっちの方がいいよ。これ多分肉がダメとか、どうしてもサーモンがいいとか、そういう人じゃないと多分注文しない。大半の人はおすすめセットだと思うな。ユカタンはやっぱりお酒も飲めるので、そういう点でもスパイシーな方が、多分ポークやチキンの方がお酒系にも向いてるね。前にさ、ご飯粒残したらさ、皆さんご飯粒残ってますってツッコミがあって、子供にはさ、ご飯粒残すなって多分教えてんだよね。ご飯倍ってすごいね、これすごい難易度高いよね。白ご飯先にクリアしとかないとやばいと思って、メキシカンライスだけはいいなって、もう最後なんとかなると思って。この付け合わせの野菜、トウモロコシとベーコン、うまい。まあ、さっきはちょっとね、給食っぽいって言ったけど、これスイートコーンだな。マクドナルドのスイートコーンのもうちょっとちゃんとしたやつ。なぜかね、俺サラダは一番最後に食べる癖があって、コース料理だとさ、前菜的な感じで一番初めに来るんだけど、なぜかこうプレートで来た時、なぜかサラダを最後にしてしまうんだよな。なんかデザートの海苔かな。まあサラダは普通だよな。さすがにサラダは普通だな。はい、完食しました。うまかったです。はい、ユカタンのスパイシースモークサーモン完食しました。はい、うまかったです。うまかったんだけど、ね、コストパフォーマンス考えると、ここはね、やっぱシェフのおすすめがいいね。本当にシェフのおすすめっていうだけあって、
シェフのおすすめの方が全然いいです、正直言って。でも今日俺サーモン食べてみたかったし、まあいつもねポークとかチキンばっかりなんで、たまにはパークで魚料理もいいなと思ってサーモンにしてみました。あとシェフのおすすめは前食べたので被るんで、たまにはひねってみようと思って食べてみたんだけど、サーモンそのものはうまかったんだけども、この値段で1450円かなセットで、でもう130円出すとシェフのおすすめが買えるんですよ。でシェフのおすすめはチキンとポークと両方食べられて、しかもデザートもついて、それでドリンクサラダっていうところでほとんど変わらないので、でしかもご飯も白いご飯なので、全然シェフのおすすめの方が、あとあれかシェフのコーン、ね、シェフのおすすめさらにコーンもつくので、それ考えるともうおかずいっぱい白いご飯でもチキンとポークで美味しいっていうことで、全然おすすめの方がコスパ高いですね。なのでいやいやどうしても俺はサーモン食べたいんだっていう人以外はおすすめできませんので、ユカタン来たら皆さんシェフのおすすめが一択だと思います。なもんかな。あとですね、余談なんだけど、ユカタンはね今これ表の席なんだけど、表の席がねすごい空いてるんで、レジは混むけども表の席おすすめですね。アウトドアな気分が得られます。特に今超暑い、今ディズニー夏祭り真っ最中で、今日最高気温33度ぐらいかな、クソ暑いんですよ。クソ暑いんですけど、しかも今こうねアウトドアの席で、ぶっちゃけね俺の木のあの辺の木からなんかホースとかね木の葉っぱとか正直ここ落ちてくるの。でもちょ皆さん聞いて、でもね夏でしょ、暑いでしょ、キャンプでしょ、アウトドアの気分を味わえるので、ピクニックキャンプかねボーイスカウトでも来たと思って、ちょっとね探検ルックじゃないのが残念なぐらい我々むしろねあのこんだけネイチャーなね環境をね提供してくれているレストランだと言えなくもないのでですね、多少なんかこのセットやご飯にね木の葉っぱとか胞子とかがねかぶったぐらいね、どっか山奥のキャンプ、まさにこのユカタンベースキャンプですよ、この本当にベースキャンプ来たと思えばね、もうこのぐらいなんてことはないのでね、そこも含めてこのユカタンのこの醍醐味なので、ぜひ皆さんそういうところも味わってください。せっかくねこのレストラン来たんだったら、夏の明るい時間ぜひ外で、外のこのテラスの席本当おすすめです。ここだけ見たらこうねどっかのキャンプ地みたいだよね。昔ここにねインディ・ジョーンズのグリルがあったんだよ。レストランの中にインディ・ジョーンズが来たんだよ。今はやってないですか。昔いた、昔インディ中にいたの、インディ・ジョーンズが、えインディ・ジョーンズ中にいると思って、各テーブル回ってるんだよ、ちょっとしたキャラクターダイニング今もやればいいね。厳密にはね外でグリしたのがね暑かったのか中入ってきたんだよインディが、なのでってこともあるので、うん、そういう点でもねユカタンはボリューミーでおすすめです。はい、以上ユカタンの、スパイシースモークサーモンの、食レポレビューでした。じゃあちいさんもありがとうね。はい、じゃあねバイバイ。